ジェイ、ジェイ。聞こえている。葬儀の参列者45人を確認。ヴァンパイアの最後にしてはあっけなかったな。レオネリの新しいドンはまだ特定できない。でもさ、ドンの葬式にしてはちょっと寂しいんじゃない？親しき者だけでの葬式はドンの遺言だ。揺るぎなき信頼で結ばれた者たちを彼らはファミリーと呼ぶ。たく、暑苦しい奴らだな。あいつは誰だよ、ジェイ。あの若者はドンの一人息子、名はクレア・レオネリー。ファミリーのドンになるにはまだ若いな。どうする？もういいだろう。別に慌てることはないさ。大輔、大輔アウローラ。おはよう、京子。キュートだ、エンジェル。ありがとう。ここだな。ショップへの連絡は？まだいいさ。長旅だったんだ。少しはゆっくりしようぜ。大丈夫かい？ほら見ろ、方角もいい。本業で稼いでアルバイトでもたんまり儲けさせてもらう。いい街だぜ、ここは。そうだな。ミシャ、調子はいいか？ああ、良好だ。30分の遅刻です。行動報告書2週間以上も出ていません。
そうだっけ。アウローラ本部長から苦情が来てるんですよ。あ、そう。データベースにサスペンション出現。サスペンション、知らなかったことにしといてくれ。密入国者がベイエリアに上陸した。流民なんていつものことだよ。いちいち気にしてたらキリないね。それを調べるのが我々に与えられた業務だ。いってらっしゃい。寄ってかない？早番で暇なのよ。大ちゃんおいでよ。後でな。いつもそう言ってるくせに。将軍、流民が昨日港に着いたらしいんだ。なんか聞いてる？そろそろ店に見かけの男が3人飯を食いに来たと聞いたな。流民がそろそろの店にね。ヴァンパイアが死んだばかりで町中のファミリーは浮き足立っておる。その間に商売を考えてる奴がいるってわけか。町のファミリーたちでそんな度胸があるものといえば。そろそろ店のオーナーは岩波ファミリーだ。せこい岩波の考えそうなことだよね。大好き。そんじゃまた寄るよ。エジムンドの仕事だな。これじゃあな。大輔、何を嗅ぎ回ってる？熱くなんなよ、エジムンド警部補さん。ふざけろ、人が一人殺されてる。喧嘩じゃないの？ソロッソは裏で金製品を扱っていた。だから言ってんだよ、ヤクザ同士の喧嘩だってさ。そこまで知ってんなら犯人の目星くらいはついてんだろうな。都市安全管理局の特務課さんよ。特務課はさ、事件の前兆を予測調査するのが仕事。知ってんだろ。ふざけろ、何が前兆だ。いつも事件になっちまってんだろうがよ。たった3人の特務課だなんて子供の遊びだぜ。いいか、調査報告は警察局に回せよ。おや、おい、銃くれよ。現場の写真を一番上にしないでください。京子の仕事だろ。そうです、監査役は私の業務です。通常弾3発、特殊弾レッドタブ1発、くれぐれも銃の使用規定は遵守してください。
使える銃弾増やしてもらってよ。却下します。特務課には予算がありませんから。はあ、なんか俺に用かい？流民三人組のお一人さん。あんたたちさ、この町に来たのは密輸だけが目的じゃないだろう。根拠は？俺の勘。人間の第六感とは、五感から取り込んだ情報を脳が無意識に連鎖させた結果というが、人間の機能も侮れないものだ。貴様、マシンだ。アンドロイドはこの街じゃ違法だぜ。存在しちゃいけない。だから、それじゃあダメだ。貫通しないよ。これならどうかよ。惜しかったな。まったくね。銃弾はないはずだ。よくご存知で、こうやってそろそろ殺したのかよ。我々の目的に協力しなかったからだ。お前のマシンを呼べ。何のことだよ。あれはお前の生体反応をテレメートしている。お前が死ねば奴は現れる。目的はジェイかよ。その質問には答えられない。いつまでも地面に這いつくばるものではない。お前なんか雨で錆びちまえ。お前が噂のマシンのお前には黙秘権はない。我々の捜査への障害になりうることがあれば躊躇なく破壊する。周波数を探知。傍受者の位置、17運が37番不当。ジェイ、マシンのデータ押さえろ。確保する。
すが噂のヒートガイ。やられちまった。どうするニール、ソロッソがビビるわけだぜ。ショップから手付けしかもらっちゃいねえんだ。船を出そうぜジョー。ミーシャはスクラップにされちまうし、ブツも履けねえとはな。まったくしけた町に来ちまったもんだ。京子、ターゲットの位置は？移動を始めています。運河を下って海に出るつもりね。逃がしゃしねえよ。使うなと言ったはずだ。ジェイが狙われた。聞いてなかったぜ、ショップが絡んでるなんてさ。それを調べるのがお前の仕事だ。俺のこと信用してくれてんだそうだな。金製品の密輸屋とショップが関係あるとは面白い事実だ。抑えろよ大輔。特務課は犯罪を未然に防ぐためにはその有効性を示す。やら分だけは働けよ兄貴。派手にやったな、ジェイ。はあ、ずいぶん若いじゃねえか。童顔なんでね、年より若く見えるってみんな言うぜ。ジェイはまだ3歳だ。都市安全管理局のマシーンか。あんたたちが俺たちを襲わせたことは分かってるんだぜ。データは解析済みさ。何のことかな。あんたの本業は金製品の密輸。残念ながらみんなしけちまったけどね。ショップって誰だ。あんたの依頼人だろ。ジェイを捕獲してショップは何をするつもりだ。ジュドのマシン規制法は知ってるよな。小僧、お前は他の町を見たことあるかい。あの男は拳銃を所持している。そいつはクールだ。ここは暑いな。俺たちには熱すぎる町だ。アイスケ、ニール、口封じってわけか。狙撃者は？逃亡した。マシンか？違う、人間だ。マシンも人を殺すんだろ。プログラムされれば実行する。だからこの街でジュドではマシンは禁止された。俺の親父もマシンに殺された。ジェイ、
もしお前がプログラムを書き換えられたら、その時はこの銃でお前を破壊する。手の通り、レオネリファミリーのドン、ロレンツォが先日お亡くなりになられました。ドンは生前遺言を残されております。自分の亡き後はご子息のクレア・レオネリを新しきドンにと、先代はカンパニービータのチェアマン、ヴァンパイアであられました。よって我々レオネリファミリーの新しきドン、クレア・レオネリにヴァンパイア襲名のお許しをお願いしたく、今日この地にカンパニービータ8人委員会の皆様にお集まり願った次第であります。では承認の儀式を始めましょう。クレア様。おっと、献血タイムだ。おらおら、早くしろ。ジョバンニ。マウロ、相談役は黙ってろよ。ドンは僕だ。ヴァンパイアを承認する者は杯を煽りください。飲めよ。いい飲みっぷりだね。我々に歯向かえる力は彼らにはないですか。若造が。いやいや、若いということは素晴らしい。若い血はカンパニーの発展につながります。新しきヴァンパイア、クレア・レオネリに祝福を。報告書、早く出してください。はいはい。もう2週間も出してない。あれ、凱旋コールだ。はい、都市安全管理局特務課分室です。はあ、臭い、一周ですか？申し訳ありませんが、そのようなことなら公衆衛生局に。はあ、役所的だと言われましても、役所ですから。あ、ちょっと待ちなさいよ。あ、いえ、こちらの話です。そんなに怒鳴らないでください。聞こえてますから。また一周だ。この一週間で36件の報告が記録されている。匂うな。一周だからだ。そういう意味じゃねえよ。ま、ぼちぼちやってみるか。レオネリファミリーの新しいドンが決まったみたいだぜ。誰だよ、新しいドンって。先代の息子だよ、息子。本当かよ、まだ19だろ。この間他のファミリーに顔見せしたんだってさ。今町じゃその噂で持ちきりだぜ。へえ。それにウエストエリアのウェイファミリーが後見人になるんだってさ。まさか。だってそれじゃレオネリがウェイに吸収されちまうよ。大輔、またこんな時間にお昼食べてんの？ほっとけよ。これからお店に一緒に行こう。やだ。もう。どうした？心配？私のこと。ああ。この頃悪い風邪が流行ってるらしくて。最近多いのよね。ウェイ・ロンリーには先代の頃から格別のお計らいをいただいております。計らいなどと、こちらはほんの少し手助けをしただけです。ただ今回はことが厄介だ。
他のファミリーがこのまま黙っているかどうか。あんたが先に取るのかい？客人であるあなたに私が取り分けようと。パパが死んだからって図に乗るんじゃないよ。勝手に取り分けなんてさ。客人をもてなすのが私の流儀だよ。くれよ。まどろっこしいのは嫌いなんだよ、僕はね。レオネリファミリーの後見人を気取ってるが、どうせ僕のファミリーを乗っ取ろうとする気だろ。見え見えなんだよ。邪推が過ぎるようだな。僕は鶏肉が嫌いなんだ。覚えておいてよ、ね、僕からのプレゼントだ。ガーガーうるさいよ、アヒルちゃん。手榴弾、レバーに気をつけろ。そっとだ、そっと。上様、大丈夫ですか？獣の目をしていた。せっかく手なずけてやろうとしたが、所詮は獣だ。手なずけられないなら殺すしかない。レオネリをこの樹洞から消すのだ。奴らを殺せ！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 将軍、町が賑やかだぜ。そのようだ。レオネリの代が変わったからかい？確かにな。遥か大昔の遺物が町に運び込まれたとの噂もある。遺物？石油だ。石油？まだこの世界に残ってたの？さあな、あくまでも噂だ。この戦争に関係あるのか？また来るよ、大助。たまには墓参りでもしてやれ。素敵な写真どうですか？思い出を写真に残しませんか？モニカの写真屋です。おじさん、お願いです、写真を一枚撮らせてください。母さんは寝たきりで、私が働かないと。お母さんは、しけた野郎だぜ。モニカ。お、大助。よ、どうだい、ケーキは？よければ昼間から商売なんかしないよ。お母さんの具合も相変わらずだしね。そっか、大変だな。大変だと思うなら金くれよ。だったらこれでどうだ。こないだレオネリファミリーのやつらがこの裏で殺されたんだ。街角を撮ってたら偶然ね。その後すぐにパン。今頃神様の横で洗濯してんじゃないかな。なんでさ？タキシードの汚れをえらく気にしてたからさ。ふーん。持ってくんならお金ちょうだいよ。今度飯をおごってやるよ。3食分だぞ、3食。青いシミか。えらく熱心じゃない。誰子ちゃんの写真、大ちゃん。おお、お誘いかい？わかったか。
死亡したレオネリファミリーの検視結果が発表された。死因なんて分かりきってるだろう。撃ち殺されたんだからさ、何か他になかったのかよ。着衣から微量のナフテン酸、パルミチン酸。なんだよそれ。ナパームの原料だ。ナパーム？焼夷弾の一種だ。焼夷弾、燃焼時に900度から1200度の高温を発し、周辺の酸素を急速に消耗させる。へえ。主成分はガソリン。異物？石油だ。ガソリンって石油から生成してできるもんだよな。前時代の主エネルギー源、大気汚染なんかの原因だってやり玉に挙げられて、挙句の果ては大気汚染。 J、 最近の異臭騒ぎってどのあたりだ？歌舞伎ロードの南東部周辺。健康保険会社のデータにアクセスしてくれ。ファイルから最近の風邪とか喘息患者の分布リストを探すんだ。本部のサーバーにアクセス。石油化学製品でアレルギー性疾患が現れる場合があるんだよな。咳とか喘息とか。そうだ、ここは以前流民を不法就労させていたインク工場だ。現在は使われていない。すげえ怪しい。銃くれよ。司令部から銃弾使用量で注意勧告が出ています。銃の使用は慎重に行ってください。はいはい。通常弾3発、レッドタブ1発、サインしてください。業務終了後は必ず銃と余った銃弾の返却は行ってください。わかってるよ。いいのかよ、あんな物騒なものを作ったよ。戦争屋の入れ知恵ですよ。坊ちゃんの趣味にはついていけないところがあるよね。ヴァンパイア、準備はできたか？ああ、いつでも OK だよ。分かってるだろうが、支払いはキャッシュだ。分かってるさ。ウエストエリア陽蓮通り25番地、7時までにね。届けてよ。どうだ J、 熱電磁波反応検出、あの工場内部からだ。やっぱりね、ヤクザが随分アナクロなもんで戦争しようってんだな。どうする？あとはエジムンドに任せればいいさ。あれ、おい J、 トラックが出てくぜ。正確にはタンクローリーだ。分かってる。タンク内部にナパーム弾5発が格納されている。マジかよ。ターゲットは高速9号線に入った。9号線？やっぱり目標はウエストエリアかよ。あれか。おい、止まれ止まれ。しょうがねえな。防弾ダイヤかよ。なんだこの野郎。なんだよあいつら。都市マグナガリアでは100年以上の累計犯は獣の顔にされ収監されるとの情報がある。違法入国者の上脱獄犯かよ。大丈夫か？頸動損傷だ。
エジムンド、聞こえるか？すぐに9号線の出口を封鎖してくれ。大輔か、偉そうに何言ってやる。今ナパームを積んだタンクローリーを追ってんだよ。ナパーム？なんだそれ。ナタデココなら知ってるけど。爆弾だよ爆弾。とにかく9号線を封鎖しろ。沿線住民の避難命令も出してくれよ。もしものこともあるからさ。おい、爆弾ってどういうことだ。頼むぜケンちゃん。仕上がったぜ。ウエストエリアに侵入させてはならない。分かってるよ。奴らは上を吹き飛ばす気だな。狙撃して車を止めろ。レッドタブじゃ車ごと吹き飛んじまうよ。通常弾でシャフトを狙え。簡単に言ってくれるじゃん。通常弾は一発しか残ってないんだぜ。お前なら可能だ。おだてても何も出ないぜ。ナパームを確保する。奴らは悪いがこれしか残ってないぜ。漫画かよ。気をつけろ大輔。子供のたちは神経組織の改良も行っている。なるほどね。よう、元気かいアヒルちゃん。そう、僕だよ、クレアだ。君にさ、いいこと教えてあげようと思ってね。そう、花火。もうすぐだ。楽しみに待っててよ。じゃあね。時間だね。町のど真ん中に持っていけって言ったのに、あいつら失敗したな。つまんないの。派手にやりやがったな。町中でなくてよかったか。報酬のためアントニアの元へ行く。そのままでも男前だぜジェイ。男が容姿について安易に語るべきではない。はいはい。申し訳ありません。ビータの揉め事に。ジョン、わしはもうお前たちの世界とはとうの昔に関わりを絶っているが、町の人間を巻き込む災いをなすのなら、わしは許さん。ウェイロンリー。はあ、将軍様。ビータの頭目はレオネリで承知するのだな。師父の仰せのままに。
クレア・レオネリ。喧嘩なんかしないよ、僕は。でもね、売られた喧嘩は必ず買うよ。キャッシュでね。パパ、見てたかい？パパへの送り火を。綺麗だっただろう。そっちは静かだろう、パパ。